今日はね、コルトのね、スパークプラグをね交換したいと思います。もうね、交換してからね4万キロぐらい走ったかな。そろそろ交換しないとダメかなと思ってですね、交換しようと思ってます。で一応スパークプラグはね、こっちの方がこの方かな、エイジウムの、ものをね、一応交換するようにしてます。まずねこのカバーを外します。これねついてるとね、なんか後期型はねこのがついてないんですよね。これがね、ついてないのもあって、ない方がいいっていう話もあるんですけど、とりあえずね、これですね。でこれ外さないといけないのか、ちょっと工具を、持ってきます。でね、こういうヘックスのね、こういう形状したヘックス用のあれですよね、を使わないといけないので、これねエンジンね、ベンツなんでね、ヘックス用のボルトいっぱい使ってるんですよね、この会社って。なのでこういうのないとコルトはね、整備できません。じゃあね、緩めていきますね。そんなにねこれはね強く締まってないんでね、取れるですね。少なくねちょっとかな。もう蚊いるかな。もう蚊がいそう。蚊じゃないかな。冬に蚊はいないよね。こんな感じで外します。あ、落っこった。そうね。それを先に。外すのはここだね。よいしょ。一個ずつやっていきますかね。こんな感じですね。結構強く詰まってるかな。結構強く詰まってるかもしれませんね。いったらまだ取れないよ。磁石のやつじゃないのかな、こいつが。あれまだ取れない。
出ないつけてましたね。違うのをしっかりつけてました。ついてきたどうかな、使えそうな雰囲気なんだけど、どうでしょう、新品と比べてちょっと頭が減ってきてるの分かりますかね。ちょっと頭が少なくなってますね。減ってますね。でね、締めるときはね、これ手で必ず回してやらないとダメですよ。これね。手で締まったら、締まったらこれで。でね、本当は規定トルクあるらしいんだけどね、そんな強く締めなくていいみたいです。ちょっとあんまりね、緩くしとくとね、BM でね、ルーズコネクトでカタカタ言う音が出たことあってね、そういうのがあるんで、気をつけた方がいいですね。よし。これはあとボルトがあとですね。こんな感じでね、やっていきます。なくなったボルトね、こんなんでね、これとね、スマホのこのカメラとね、これでね、下から撮りました。これね、結構吸盤強いやつでね、下のところにこうやってね、覗き込んでね、こうやって覗き込んで、それで、ボルトがね、見えたんでね、で、この先にね、磁石が、強力な磁石がついてるのでね、で、これで引っ掛けて、取ってね、やるんですけども、こういうのがあります。こういうのはね、車の部品屋さん行くとね、結構置いてあったりなんかします。やっとね、これで最後の締めですね。最後の締めですね。あとね、こういうライト系の、こういうのね、こういうライト系ね、こういうのもね、必要になります。でね、これ X なんでね、そんなここはトルクいらないですよね、きっとね。ちょっと止まらないぐらいあれば。こんな感じでね。でね、とりあえず外したねプラグですけども、イリジウムなんですけど、先っぽがもう、だいぶね、細くなってきてるっていうか、まだ使えるんだと思いますけども、4万キロ走ったんでね、一応交換、することにしました。同じぐらいな感じでね、減ってますね、先っぽがね。さっき新品と比較した、ようにね、こんな感じで交換の方、やりました。あとね、このカバーをつければ終わりですね。これね、いらない大きい型ついてないのでね、いらないんじゃないかなと思うんだけど、なんかこれついてるとね、なんかこのハーネス関係が、寿命だとかっていうの話もあるのでね。よし、とりあえずこれで。どうですかね。とりあ
えずアイドリングも安定するのかなと思いますけどね。年に一遍ね、スロットルバルブの清掃とかもね、やっとけば、エンジンの調子もいいと思います。この車ね、タイミングベルトはいらないのでね、と言ってもね、中のウォーターポンプとか、サーモスタットとかね、交換しなきゃいけないんで、春以降でね、まだずっと乗るかどうかわかんないんですけど、まだ乗るようだったらね、サーモスタットと、ウォーターポンプの交換しようかなと思ってます。あとダイナモもね、そろそろ、交換しなきゃいけないんですけど、一応ね、中古の4万キロか5万キロ走ったね、ダイナモ買ってあるんで、ちょっとね、早めに交換しようかなと、それだけはね、なんて思ってます。以上でね、今日のとこは、以上です。